妹と自分は普通に仲が良い二人姉妹、喧嘩もするし一心同体って感じではない。がたまにシンクロする。妹が歌のタイトルを思い出せずに電話してきた時、私がその歌を歌っていたり、何の脈絡もなく同じ言葉を口にしたり。先日妹が友達になったばかりの人に、サキちゃん過去仮名と呼びかけられた。サキは私の名前、妹はユカ、これも仮名。その人は妹に姉がいることも知らず、当然名前も知らない。他の人と間違ったわけでもなく、無意識にその名前が口に出たそうです。